なんでやねん。ます。大丈夫ですか？手燃えませんか？それ。燃える。熱い。熱かった。串は外側に置いた方が。あ、そっか。あと直します。なんでやねん。焦げ焦げだぜ。お願いします。これを手作り。大丈夫ですか？はい。おー、いいですね。いい感じですね。はい。いただきます。どうぞ。ありがとうございます。いただきます。じゃあ、いただきます。いただきます。まあ。